佐賀市は子どもたちの安全な通学を確保しようと、車両の速度を制限することなどによって減速を促すゾーン30プラスを市内で初めて設置すると発表しました。佐賀市内で初めてとなるゾーン30プラスエリアを設定をいたしました。歩行者通行の安全対策を講じていきます。ゾーン30プラスが設置されるのは、佐賀市内の佐賀大学教育学部附属小学校近くの通学路です。ゾーン30プラスは児童など歩行者の通行の安全を確保するのが目的で、エリア内の車両の最高時速を30キロに規制するゾーン30に加え、路面を盛り上げてドライバーに減速を促すハンプなどを組み合わせる取り組みです。県内ではこれまでに江北町で導入されていましたが、佐賀市内で導入されるのは初めてです。市は設置事業費およそ600万円を盛り込んだ補正予算案を今月開会した定例議会に提出し、9月上旬の運用開始を目指します。市は住民にヒアリングしながら、今後他のエリアでも検討していきたいとしています。